間違いだらけの恋こそ僕らしい。その言葉、少しだけ勇気がいりますよね。正しい距離感、正しいタイミング、正しい言葉、検索すれば正解は並びます。でも、恋は条件分岐通りに進まない。多分、何度も読み違えて、照れて、後悔して、それでもまた好きになる。その不器用さの積み重ねがあなたらしさなのかもしれません。まだ見えていない何かがある気がする。どこかで間違っているかもしれない。でも、納得できる選択を重ねた恋なら、たとえ遠回りでも嘘じゃない。正しく依頼られている自信はないけれど、あなたのその揺れはきっと本物です。